はい、はい、じゃあ買ってよかったものを教えてもらってもいいですか。はい、私はこの今月発売のスローのアウターです、うんうん、かわいい。着てもらってもいいですか。はい、かわいい。こんな感じで、首どうなってるんですか。そうなんですよ、首が締めれるので、うん、あ、それお店で見たかも。こんな感じで首元まで締まるのでめちゃめちゃあったかくて、え、そこ首なんですか。それ外れるとかじゃなくて、外れなくて、これはボタンになってるので、うんうん、そう、垂らしておいてもいいし、ここも締めれるし、でそこ調節できるんですか。そうです、調節も。そしてここがチャックになってるので、うんうん、ベストとしても着れるアウターになってます。じゃあ秋からずっと着れる、うん、そうです、アウターですね。カラーがすごい可愛いなって思ったんですけど、アイボリー、アイボリーなんだ。なんですけどちょっと黄色がかった感じで、黄色っぽいアイボリー、うん、赤と合わせても可愛いし、うん、デニムとも合いますね、うん、何でも合うので、うんうんうん、もう最後鏡見らずに出れますとりあえず着て寝る、とりあえずポッキもなんかすごい可愛い、貴重的。こんな感じで上からも寝るし、うんうんうん、あと横も、あ、どっちも、同じ場所に着地する。あ、着地しないです。着地しない。横もこうチャックがあるので、あ、で開けることも、ちょっと抜け感出て、そうなんですよ。後ろちょっと見てもらって、ここ本当にフードとかではないってことですね。可愛、ね、い、うん、でちょっとキルティングっぽくなってて、そうなん、あったかそうだし、めちゃめちゃあったかいです、うんうんうん、じゃあありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ買ってよかったものを教えてください。はい、買ってよかったものはこのニットです。可愛い形が。そうなんですよ、この真ん中が歪んでて、うんうん、で大きめのフリンジがついてるんで、結構1個でインパクトアイテムになってます。これだけ、これ着てるだけで、うん、もう目を引くっていうか、ね、はい、シンプルなボトムでもおしゃれ度が一気に上がる。はい、うん、え、ちなみにそれはどちらのですか。マージです。あ、へえ。今日はシャツとこう合わせて着てるけど、他になんかどんな着方があるんですか。他はシンプルにデニムと合わせて、へそ出しもできるような、うん、短い丈になってますし、ホワイトのシンプルシャツとか、うんうんうん、全然何にでも合わせられちゃうの。チェック持ってるチェックのシャツとか、しかももうめちゃめちゃ暖かくて、1枚のヒートテックとか短いキャミとかでもめっちゃ暑い、暑い、すっごい暖かいです。へえ、今日はそれにアウターはどんなの着てきたんですか。アウターはちょっと、うん、あのオーバーサイズの MA1 を着てきました。あ、なるほど、はい、そっかそっか。ちょっと腕周りもね、だってフレンチでボリュームがあるから。あ、そうですそうです。ちょっと緩めのアウターの方がいいですか。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ、いくちゃんが買ってよかったものを教えてください。私が今年買ってよかったのは、このコクーンシルエットのコートです。うん、本当だ、ちょっとコクーンになってるんだ。そうなん。ロングは結構いっぱい持ってるんですけど、うんうん、この丈感あんまり持ってなくて、羽織ってみたら結構パンツとかにも合うし、うん、デニムにも相性が良かったので、初めてこのちょっと短めのコート、うんうん、クール系のコートを買ってみました。いい、確かにその丈感って着てみたら大人っぽくて、うんうん、袖はそんなに太くなくて、そうです、あのぴったりしすぎてないので、うんうん、まあ、多分真冬でも着込んでもいけるし、うんうん、なんで真、まあ、冬は結構これで過ごせそうだなと思います。襟元すごい印象的ですね。そうですね、うん、大きめの襟が顔周りにあるので、うん、顔も小顔見えるかなと思います、うん、見える。あとなんかもう一個買ってよかったのあるって、ギャザーのスカート、なんかいくちゃんのスナップでよく見るかも。そうです、うん、ギャザーのスカートで、うん、ここがあの紐になってるんで一年中着れるっていうか、インナー変えれば、はいはいはい、冬はニットにスカートで着れるし、うん、夏はまあ半袖とか T シャツとかに着れるので、このすごいギャザーがめちゃくちゃ入ってて、うんうんうん、これがちょっとモード感もあっていいなと思って買いました。自分で調整できて、なんか雰囲気って変えられるんですか。そうです、絞りがついてるんで、うん、まあ、もうちょっと広げるのこともできますし、結構ギュッとギャザーを入れると、へえ、後ろにも入ってて、うんうん、前から見てもこのデザインだし、後ろから見てもこのデザインっていう感じで、あとサテンっぽい生地なんで、
履きやすくて履き心地がめっちゃいい。あ、そうなんだ。結構パツパツかなと思ったんですけど、履いてみたら履き心地が良くて結構履き回しもできるので。確かに、あとシワもできにくそう。そうですね、うんうん、シワが目立たないんで結構会社で座り仕事をしてても、うん、全然大丈夫。サスペンダーって長さ自分の身長に合わせられる。そうです、後ろに紐がついてるので、うんうん、自分の身長で合わせたりとか、まあ、丈感もちょっと落としたかったら別に長めに着てもいいですし、多分リエンダーとリボン結びが多いんですけど、私はモードっぽく着たかったのでちょっとあえてそのまま垂らす、うんうん、で長く紐を垂らした感じで着てます、うんうん、最近の中で一番。はい、ありがとうございました。じゃあ、てんちゃんが買ってよかったものてんちゃんそう、てんちゃんてんちゃんで、はい、はい、教えてください。私が買ってよかったものはフレアボールパフジャケットっていうスライのアイテムなんですけど、うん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 、この子が一番買ってよかったなって思うアイテムです。へー、なんか良かったポイントって何ですか？これは太陽の光とか紫外線で熱を発するみたいな。へー、そうなんです。めっちゃ軽いんですけど本当にあったかいフレアボールっていうのを使ってて。あ、ダウンじゃないんだ。そうです、そうです、ダウンじゃないので、しかもめっちゃ軽い機能性中はみたいな感じ。そうです、そうです、そうです、うんうんうん、竹も結構長め着丈、お尻隠れる丈とこのぐらい、うん、SM サイズなんですけど、私は結構身長低くて S サイズの方が2人で。なんかその白を選んだ理由とかってあるんですか？真っ白だと結構浮くっていうか、うんうん、自分割と真っ白だとアウターにすると合わせにくいアイテム結構多くって、なんかこの白がいいなと思って買いました。ちょっとクリームがかってるけど黄みすぎない感じの色が気に入ってこれにしました。はい、それではありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ買ってよかったものを教えてください。はい、こちらのアーガイルシャギーカーディガンです。うーん、かわいい。毛が 4% 入っているのですごいあったかくって、うん、でもこの裏側にチクチク響かないようになっているので、春先に1枚できても全然使えるようなカーディガンになってます。あとなんかボタンがすごい特徴的。そうなんです、パールのボタンと、うん、これがボコボコのパール、天然のパールみたいな感じの金ボタンと一つ一つ違うので、それもポイントになって他にないデザインだなと思って購入しました。丈短めなので、私身長 156.5 ぐらいとかなんですけど、うんうん、どのボトムスに合わせてもなんかやぼったく見えないのですごい使いやすいです。へー、他にどんな合わせ方で着てたりするんですか？私デニムがすごい大好きで、うんうん、20本以上マージンのデニムを持ってるので、デニム合わせが基本なんですけど、うんうん、あとは最近ダボっとした普通のパンツと合わせたりとか、うん、たまに女の子らしくなりたいなっていう時はスカート合わせ、うん、でスニーカーで外したりとかしてます。あ、なるほど。私ブルベ冬なので、うんうん、この首周りが黒っていうのがすごい大事で、うん、黒でキュッと締めないとぼやっと見えちゃうので、この腕のところも黒くなって、うんうんうん、っていうのもすごい私のお気に入りポイントです。あ、なるほど。確かにここが白だったらまた雰囲気全然違うもんね。ふわふわ系女子になっちゃうので、うんうんうん、確かにキュッと締めてるのがまたマージーらしいポイントだなと思います。あ、じゃああともう一点なんか買ってよかったものがあるって。はい、このパンツもそうなんですけど、うん、去年も大人気でリピートをして入ってきたパンツなんですけど、ものすごくあったかくてでも軽いみたいな、ウエストが全部ゴムなのでめちゃめちゃ楽なのにめちゃめちゃ高くって、しかも1枚履けばもうなんかトレンド感もある1枚で決まるようなパンツになってます。へえ、それって素材って何なんですか？ウール入ってます。あ、ウールが入ってるんだ。しかもセンタープレスも入ってるから。そうなんです、ね、ちょっと形も立体的に見えるし、はい、なんか他店でもウールのパンツ見てて、うんうん、タブランド見てて、うん、見たんですけど、やっぱり形がちょっと違うなとか、楽ではないので決まりすぎず決めてくれるみたいな。あ、なるほど。ちょうどいいところを攻めてくれてるめちゃめちゃ楽なパンツっていう。へー、気になる。ぜひ見てみよう。
はい、ではありがとうございました。ありがとうございました。じゃあももこちゃんが買ってよかったものを教えてください。はい、私が今月買ってよかったのがこちらのトップスになります。うーん、はい、それはどちらのですか？これは、リエンダの、アイテムなんですけど、うんうん、今月発売されたアイテムで、もうとにかくこう着回しができるアイテムで、検討会商品 の検討会に出てる、去年からもずっと気になってたアイテムになります。へえ、すごい、ソーレースなんですね。そうなんですよ。でもなんか甘くなりすぎないレース で、うんうん、で伸縮性もすごくあるので、今ちょっとスカートに合わせてるんですけど、うん、意外とデニムとかにちょっとこうカジュアルに合わせていただいても、すごく女性らしく着ていただけるトップスです。ここがお気に入りで買ったみたいな、なんかあるんですか、ポイント？後ろなんですけど、こんな感じで、あら素敵。ちょっとこうバックあのスタイルがこうレースアップみたいな形になってるのが、まあ、髪の毛とか上げた時にキュンポイントかなと思って。確かに、はい、お気に入りポイントです。なんか結構前もこう、前も結構ギャザーで、ね、そうなんです、うん、なんか一見シンプルなんですけど、ちょっとこうポイントポイントですごく こだわってるアイテムなので、映えるなと思って、ね、仕事終わってちょっとしたデートっていう時にも着れるようなアイテムです。確かに、はい、それってインナーってどうなってるんですか？あ、インナーはもともとここは透け感があるんですけど、この身頃の部分は裏地がついてるので、私今ランジェリーのそのまま上に着てるような状態です、うんうん、あ、なるほど、じゃあ全然心配ないんですね、はい、全然心配なく着れます。あとなんかもう一点あるんですよね。あ、そうなんです、もう一個今月ちょっとリアルバイしたお気に入りアイテムがあるのでご紹介してもいいですか？見たいです、はい、こちらなんですけど、何なんかふわふわしてそう、何っていう感じですよね。これがゴルフウェアになっております。へー、そう、可愛くて、あのこれもリエンダのアイテムなんですけど、うんうん、あのリエンダから2年前ぐらいにゴルフウェアを出させてもらってて、実はあの私がデザインしてるアイテムになります。すごい。そうなんです、私もゴルフをやってるので、うんうんうん、あのやっぱ真冬ってすごく寒くて、ね、そうなんですよ、こんな感じで中がもう毛布みたいに、へー、ふわっとボアになってるので、すごくあったかく着てもらえるゴルフウェアがお気に入りです、うんうん、スポーツウェアなのでちゃんと伸縮性もある素材を選んでいて、動きやすさも加味したアイテムになってます。え、それボトムもあるんですか？セットアップにしちゃいました。へえ、はい、こんな感じでスカートはちょっとこうタイトな、やっぱりこう女性らしく着れるようなタイトシルエットのスカートになっていて、まあ、セットアップで着てあげるのが、私は好きなのでセットアップで着るんですけど、全然別々でも着れるようになってます。すいません、あ、すいません、全然ここ、ごめんなさい、ごめんなさい、今場所変わったんですけど、はい、はい、あの、それもなんかボアなんですか？これもボアなんです、裏地がこんな感じで、あ、で、しかも中はちゃんとペチコートが、はい、ペチコートついて、ショートパンツついてるので、まあ、あの下着も全然こうやってスイングした時にミニ丈だとインナー気になると思うんですけど、うんうん、気にせずに着れて、まあ、ボアで、あったかいよという、あー、ルームウェアにも欲しい。確かに、ね、はい、ここもゴムなんで、うんうん、割とこうリラックスして本当着れるようなアイテムがお気に入りです。それではありがとうございました。ありがとうございました。